ハロー、ユーチューブ、ニーハオ、ヨークワン、リンチーです。今日もですね、日中を股にかけた、夢と無謀のバイリンガルの僕が皆様にね、中華ニュースをお届けしようと思います。はい、今日の中国語はですね、ポーちゃんということで、このポーちゃんっていうのはですね、まあね、わかりやすいですね、破産という意味ですね。ポーちゃんですね、中国語で。はい、今日の、中華ニュースなんですけども、7月、ね、25日の、テンセントニュースですね。中国の、全国でね、750 の、なんていうの、不動産関連企業が、破産を、申請しているということですね。750社ですよ。750社の、不動産企業が、ポーちゃんを、申請しているという、話ですね。要はね、不動産業界がね、思いっきり下火になっているということで、英語っていうのがあるんですけども、これはですね、グーっていうのはね、株のことなんですけども、それで株式市場、A っていうその株式市場があって、その中にね、120社が、上場しているんでしょうけども、そのうち50社がね、その業績を発表していて、その中のね、45% が、今年は、損がで、損すると、そういうふうにね、損益が出ると、そういうふうにね、発表しているわけなんですよね。で、去年ね、一番、起こった大きなデフォルトはですね、タイタっていうところなんですけども、ここはですね、損益が出ると、その損益額が一番大きいと考えられている企業なんですけども、50億元、損を出していて、50億元で800億円ぐらい損を出していて、で今年のね、営業利益が36億元だということで、それでね、今まだ返せていない、借金がですね、445億元ということに、ね、なっております。もうこれね、ものすごい、もちろんね、数字聞いたらね、ものすごい額なんですけどもね、そんな状態にまでね、中国の不動産企業はね、追い込まれてきております。もちろんね、大きな企業の方がね、まだしばらく持つんですけども、もうね、持ち家率ね、9割超えていて、もうね、パンパンになってきてるんですよね、不動産業界自体がね。それでね、深圳の仲介業者も、どんどん潰れて、みんな辞めていってるし、これからね、何で、この中国経済に引っ張っていけばいいのかと、輸出はね、まだ好調なんですけども、これからね、少しずつベトナムの方にね、ベトナムとか東南アジアの方に、移っていくと考えられております。それでね、もう片方ね、不動産でね、その引っ張っていたんですけども、産業構造を変えていかないと、なんか結構やばいことになるんじゃないかなと、考えられますね。僕はね、この不動産、不動産がね、ちょっと破綻して、関連が破綻してね、そのお金がね、株式市場にね、流れればなと思ってるんですけども、それ待ってるんですけどもね。はい、そんな感じで、今回はですね、中国全国で、750 の, 不動産企業がポーちゃんを申請したということで、そういったむちゃくちゃな状況に、なっているという話でした。今日のこの動画がね、いいなと思っていただけた方は、グッドボタンとチャンネル登録、ツイッターのフォローなどよろしくお願いします。それでは皆さん、リンチーでした。再见。